もうこんにちは、連日工作です。いつもご覧いただきましてありがとうございます。今日はですね、前回やった10種類の FRP 繊維で各種実験を行いました。樹脂硬化実験、厚み実験、曲げ破壊実験、そして道具の使い方と表面性の解説になります。最後まで聞いていただくと、またぐっと工作のレベルが上がると思います。では、どうぞ。はい、では切る感じもどんな感じなのか見ていただければなというふうに思います。まずカッターはこのタジマの合金工具工のカッターナイフを利用します。合金工具工、これタジマで一流メーカーなのできちっとしたものを使った方がいいと思います。通常の炭素工具工の中国製の安物よりもはるかに切れ味がいいですね。このカッターで切ってこんな感じとマットになります。こんな感じですね。ここに並べていきます。こんな感じで、続けていきます。はい、次。これが、あれですね。エマルジョンマットになります。これ見えますかね、ここね。ちょっとね、こうしましょうか。5センチ角ぐらいに切っていきます。で、これはですね、非常に切るのが難しいですね。で、なんで切れないかっていうのをもう一回やってみましょうね。通常だとこう切ると思うんですけど、ここでね、ちょっとよじれるんですよ。なので、切るときに気をつけた方がいいと思います。一回これを落とします。でここから切るんですが、よじれるんですよね、こうですね。こうですね。よじれるんですよ、これ。なので、めちゃくちゃ難しいです。ここを両方よく押さえておかないと、うまく切れない。で、あとですね、手袋をちゃんとするようにしてください。チクチクなりますんでね。はい、では100番切っていきます。で、その後に、これ切っていきましょうかね。ここなりますね。はい、こんな感じですね。で、一回ここちょっと端落としましょうか。端落としして、これで100番ですね。はい、ではサーフェイスいきます。サーフェイスなんかはこれだけでいけそうですよね。これで今簡単そうに切ってると思うんですが、経験が結構いる作業になりますんでね。サーフェイス。サーフェスとかね、言いますけど。これでサーフェイスですね。次にローゲンクロス。いきましょう。これはね、かなり切り応えがあると思います。ここで切りましょうか。でね、切れないですね、これ。ここはやっぱり丸くなってますね、これ。はい、これでここ切っておきましょう。
切れてないのか。はい、ではこれ。で、余談ながら、こういうのもあります。これだと、切れるので、こういうのも使ってもいいです。ただし、刃がすぐに、ダメになりますね。これもですね、かなり摩耗しております。そのぐらい切れが取るというのがありますね。さあ、バサルトいきます。この辺でバサルト発。ああ、やっぱりね、しょっちゅう。カードですね。まずは平折りカードに組みます。じゃあ次は荒折りいきましょう。この辺切っていきましょう。抜けやすいのは注意ですね、これは。荒編みで最強の、これちょっと、これ分かりますかね。ここはまだ切れてない。これ丸くなってるんですね、これ多分ね。すごいですね、これは。格好性が悪い。この知見っていうのは。これね、多分切れないと思いますね。ここでね、かなりこう角度を寝かして、添い入りするような形すると、ちょっとずつ切れるって感じですね。それでやってみましょう。角度を決めて、これで切りましょうか。今いい感じで切れた。指切りする。これはいいふうに切れた。ここが残っちゃった。で、こんな感じですね。はい、これ全種類切れました。約 50g ぐらいで、樹脂計量しましたので混ぜていきます。樹脂はですね、台湾製の2597という、高機能な樹脂を使ってます。色がね、めちゃめちゃ綺麗ですよね。色綺麗で収縮も少なくて泡も少ないという、一番オーソドックスな樹脂になります。で、私はね、これ見たら何かわかるんですけど、解説をしていきます。でね、ちょっと寄せていきましょうか。こうですね。はい、ではまずこれですね。ガラスマットですね。これ乗せていきます。一般ガラスマット380番です。で、これ比較をしてみないと分かると思うんですけど、エマール状マットいきます。もう浸透がね、やっぱり違いますね。浸透が違います。これちょっと時間を置くとですね。で、100番、200番ですね。ガラスクロス200番。これね、同じ量だけ置いていきますよ。ちょっとね、これ分かりづらいですね。もうちょっと入れていきましょう。で、100番。これも100番。30番です。ガラスクロス30番。で、ロービングクロス580番です。これも入れています。
とね、角度も変えながらねいきましょう。で平折りカーブ、早折りカーブで、早折りカーブを入れて、これまあ見えましたでしょうか。じゃあちょっと足していきます。こう全体に伸ばしていきます。ちょっとね、分からなくなるんで、色を塗ってきますね。これがガラスマットで、エマールジュですね。これで分かる感じです。で、一晩経ちましたので、かなり物性が出ております。こんな感じですね。これエマルジョンマットガラス。そして、ガラスマットですね。同じ380番ですけど、塗布量によって違います。かなりね、硬いですよね。はい、では100番、ガラス。これはね、こんなに曲がります。ペラペラですね。ペラペラですね。で、200番ですね。やっぱり200番するとかなりこうしなりが出てますね。はい、ではサフェイス。これはね、ペラペラですね。ペラペラ。はい、これサフェイス。紙みたいな感じですね。どっちかというと和紙に近いかなと思います。さあ、そして580のロービングクロスですね。かなり硬いですね。かなり硬いですね。曲げ強度はありそうな気がします。これ580番ですね。はい、ではこちらはこの感じですね。ではいよいよこの次のシートに行きましょう。カーボンクロスいきます。これはですね、矢織りですね、これは。こんな感じですね。これは矢織りになります。これも矢織り。これは平織りですね。平織りになります。これ平織りですね。で、バサルトファイバーになります。これ結構ペラペラですね。バサルトファイバー。でもね、やっぱりここまで曲がるっていうのはかなり驚異的ではないでしょうか。で、なんでかっていうと、これ繊維入ってないやつですね。これパキッとこう割れますので、その辺が違うかなと思います。さあ、そして対摩耗性に特化したこのアラミドファイバーですね。これもね、相当曲がりますよね。これだけ曲がるっていうのは驚異的なこの FRP の特性ではないでしょうか。なので、例えば屋上なんかの、構造物に使われる木造住宅にも使われるんですけど、こう合板がねこうありますけれども、ここでやっぱりねこうたわむんですよね、地震その他によって。でそれにこの樹脂がもし入ってなければですね、パキッといってしまうと思うんですよね。こういう面でやっぱりこう繊維が入ってるというのがいかに強いかっていうのは分かると思います。さあ次に厚みを測定していきましょう。はい、厚み測定ですね。この安心の神話でちゃんとやりましょう。これは少し目安になるかなと思います。さあ、まずガラスマット、コンマ7ですね。から曲げ破壊強度を見ていきましょう。
っとね皆さんに見ていただいて、こんな感じですね。相当強いですよこれ。こんな感じですね。これは硬いです。ものすごい硬いですね。これたった1ミリですからね。これほんま2ミリなんで、これ1ミリがねほんと大変でしたね。これはですねこんな感じですね。でもねこれ息継ぎますよね。こうやってね、ここでちょっと力入れていきます。折れないですねこれはね。折れないですね。つながってます。こんな感じです。相当強いです。これはコンマ2にしてはものすごく強いです。さあコンマ7、コンマ6の200番いきましょう。これはね引っ張り強度が高いですからね。これもですね相当強いですよこれ。ちょっとね片手ではできないんだねこれ。こんな感じですね。ものすごい強いです。これ2枚重ねたら多分折れないと思います。さあ次サーフェイスマットコンマ3。これもねこっちに似てますねやっぱり。これはねパキッと割れました。なので強度的にはそれほどないですね。曲げ強度的にそんなにないです。さあコンマ7のこっちにしようか。コンマ6のガラスロービングクロス。これすごいですね。ここまで回りますからね。これもう全部ついちゃいますねこれ。でこれ片手でこんな感じですね。すごいですねこれ。これは強いです。相当強いです。さあ平折りカーボン、割りかし回りますねこれ。なんかねやっぱりねこう破切点があれというかすごくこう粘りがあります。さあ荒折りコンマ3、これもね粘りがありますね。ここまで簡単につきます。でここでバスッとこういくわけですね。さあバサルトファイバーいきましょう。こんな感じですね。耐熱性に優れたバサルトファイバー、コンマ2にしては強いです。さあアラミドファイバーいきます。なんかねちょっとここまで簡単につきますんで。なのでここから分かることはこう薄いものの方がですねこう曲げた時にここつきやすいですよね。ただ破壊の力に関しては弱くなるということです。というのが見て取れたと思います。でサーフェイスのこの表面がですねここザラザラになってますよねこれをこうかぶせることによって表面をこんな感じに仕上げることができます。これとそうすると非常にきれいになる。で引っ張り強度を出すためにこう中に仕込めばですねこう引っ張り強度がものすごく強くなるっていうようなものができると思います。で表面にねこのガラスクロスこれ入れてもいいかもしれないですね。これよりもねちょっと綺麗な表面になってます。なのでガラスクロス上に引いて綺麗に面出してもいいかなと。パターンがねありますので綺麗に仕上がるかなというふうに思います。で、表面にアラミドファイバーを入れるとですねこうなりますよね。そうすると対殺傷性が抜群に上がっていきますので表面高度が上がるというふうになると思います。かつですね見た目もわりかし綺麗なので、耐熱性を上げたい場合はこのバサルトファイバーを入れて表面をコーティングしてあげる。ただしこの樹脂の耐熱温度がありますのでそれ以上は上がりませんのでね、そこは樹脂の耐熱温度高いものと組み合わせてもらうとバサルト自体の耐熱温度が非常に高いので玄武岩ですね、玄武岩から取ってます。ガラスマットの下にカーボンを入れるとこんな感じになりますよね。非常に綺麗ですよね。
で型から外す場合にどうなるかっていうのをお見せしたいと思います。これね、繊維目見えますよね。でこれがこの型から外した面ではこうなります。こうなります。で注意点がここね、ちょっと空気が入ってますけど、こういうところがへこんでしまうので、そこは注意だと思いますが、型から外すとこのような鏡面仕上げになります。これは全部そうですよね。鏡面仕上げになります。これね、カーボンものすごく美しいですよね。こんな感じになります。これ見えますかね。でこれガラスクロスですね。これオービンクロス。ガラスクロスの注意点についてもう一つ述べたいなと思います。これね、ここにピンホールが開いてるのが分かると思うんですけど、これがガラス繊維、このクロス材の、唯一のデメリットみたいな、これを防水でそのままやってしまうとですね、たまにこうピンホールがここの繊維の間に開いてしまうんですよね。これがウィークポイントになりますので、セキュリティホールみたいなものですね。IT でいう開いてしまうので、それはちょっと注意が必要です。ここですね。これ分かりますか。こういう穴が開いてます。なので防水で使う分はここはちょっと注意が必要かなと思います。ちょっとね、分かりやすいようにここですね。ここ見えますかね。これピンホール開いてます。これは分かります。これが防水上のセキュリティホールになるので、防水っていう観点からすると下に引いて上にやるっていうのがセオリーになるかな。でなんでこういうセキュリティホールが開いてしまうのかっていうことをちょっと深掘って考えると、防水の樹脂とか、一般にポリエステル樹脂って収縮するんですよね。なので最初このぐらいの面積であっても樹脂は収縮するんですよ。これ6から 8% ぐらい収縮しますので、その収縮がどこに来るかということになると、こういうところに来てしまう。樹脂が多い場所については収縮でピンホールが開いてしまうというのを注意すべき必要があるかなと思います。注意点として、これね、尖ってますよね。硬いんで、これ手刺さったりするので注意が必要です。というわけでね、今回も動画を見ていただきましてありがとうございます。次回の動画でまたお会いしましょう。それではありがとうございました。いつもありがとうございます。コンテンツが気に入りましたらチャンネル登録や高評価をいただけると嬉しく思います。また応援ありがとうございます。コメントいつも楽しみにしております。